今日はいろいろな曲調のヒップホップ、そのスタイルを解説していくよ。過去の動画で主流のヒップホップとトラップをテーマにしたことはあった。今日はその動画では紹介できなかったヒップホップのスタイルを紹介するよ。主流や王道からは少し外れたヒップホップを紹介することになるかな。動画の前半ではポップな要素の強いヒップホップスタイルを紹介していくよ。ブームバップは以前の動画で紹介したゴールデンエイジヒップホップ時代の音楽。ゴールデンエイジヒップホップスタイルと効果はかなり似ていてあまり差はないよ。強いドラムのリズムが主役になってジャズ風味の伴奏が加わる音楽だね。スノだとゴールデンエイジヒップホップより多少ポップスに近い曲調になりやすいかな。エモラップはハードコアパンクのエモに影響を受けたヒップホップ。エモのような暗く感傷的な曲調にヒップホップ要素を混ぜた音楽だよ。かなり最近に流行した音楽なので現代のトラップの影響も強く受けている。スノでもハイハットのリズムやボーカルがトラップ風になるね。チップマンクソウルは高音に加工したボーカル音声を使うヒップホップ。ソウルなどの歌のピッチを加工してチップマンクビスのような声にさせる。本来のチップマンクソウルでは加工された歌は楽器風に使われてメインボーカルやラップは過度に音を加工しない場合が多い。ただスノだとメインボーカルまで加工された高音ボーカルになっちゃうね。それじゃこの3種類のスタイルがどんな曲を生成するか聞いてみよう。この世界中を彩ってく高い声に低い声いくつもの声、みんな違ってみんないい声。いろいろな声が重なり合ってこの世界中を彩ってく高い声に低い声いくつもの声、みんな違ってみんないい声。ポップなヒップホップのスタイルがどんな曲を生成するか聞いてみたよ。ポップといってもヒップホップだからダークな要素も強いスタイルではあるね。ポップスに近い曲を作りたいなら明るいスタイルを混ぜた方が良さそう。動画の後半ではダークな要素の強いヒップホップスタイルを紹介していくよ。メンフィスラップはダークな要素が非常に強いヒップホップだよ。ダークな要素が強いというよりポップス要素が弱いと言うべきかな。以前に紹介したフォンクのようなカウベルの音が使われる特徴があるよ。というか時系列的には逆だね。メンフィスラップからフォンクが生まれた。サイケデリックラップはサイケデリックに影響を受けたヒップホップのことだよ。
サイケデリック音楽のような奇妙で幻想的な雰囲気が特徴の音楽。イルビエントはヒップホップとアンビエントを混ぜた音楽だよ。ドラムのリズムはヒップホップだけど、それ以外はアンビエントに近い曲調になる。ドラム以外は効果音に近いような音しか鳴らないシンプルな曲になるね。それじゃこの3種類のスタイルがどんな曲を生成するか聞いてみよう。いろいろな声が重なり合ってこの世界中を彩ってく。高い声に低い声いくつもの声、みんな違ってみんないい声。いろいろな声が重なり合ってこの世界中を彩っていく。高い声に低い声いくつもの声、みんな違ってみんないい声。ダークなヒップホップのスタイルがどんな曲を生成するか聞いてみたよ。今回の実例では歌詞にラップのような歌い方を指定するタグは入れなかった。だからスタイルによってラップになったり歌になったりしたよ。ラップにしたいならラップタグやラップ要素を強めるスタイルを入れる。歌に近づけたいならコーラスタグや熱唱要素の強いスタイルを加えるといいね。ただこの調整が結構手間なんだよね。微調整を繰り返していくしかない。まあラップに近い歌は魅力はある。頑張って作ってみる価値はあるかな。それとヒップホップのスタイルはインスト曲を作る時も役立つと思うよ。スローテンポでリズミカルな曲を作る時は候補に入れてもいいと思う。それじゃまたね。